皆様、本日はお集まりいただきありがとうございます。司会を務めさせていただきます。株式会社 IT4 経営企画部の多田でございます。どうぞよろしくお願いいたします。それではお時間となりましたので、株式会社 IT4 2025年3月期決算説明会を開催いたします。今回は決算説明会会場の模様をライブ配信しております。ライブ映像をご視聴いただいている皆様もどうぞよろしくお願いいたします。では、はじめに本日の登壇者をご紹介させていただきます。代表取締役社長、佐藤恒則でございます。よろしくお願いします。代表取締役専務執行役員、坂田浩二でございます。はい、よろしくお願い申し上げます。取締役常務執行役員、事業本部長、大枝弘隆でございます。よろしくお願いいたします。取締役執行役員、管理本部長、中山勝夫でございます。よろしくお願いいたします。取締役執行役員、決済ビジネス事業部長、河野和則でございます。よろしくお願いします。ありがとうございました。それでは、代表取締役社長の佐藤より、2025年3月期の決算及び事業概況についてご説明させていただきます。佐藤社長、よろしくお願いいたします。はい、改めまして佐藤でございます。本日はですね、お忙しい中、決算説明会にご参加、並びにご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。時間も限られておりますので、早速ご説明に入りたいと思います。まず全体の細かいところは後ほど各フェーズでお話申し上げますが、全体のエグゼクティブサマリーということで、少しお話をします。まず我々情報通信業を取り巻く環境ですが、やはり相変わらずですね、この人手不足に対応するということの、DX ですね、いわゆる。これでニーズはもう本当に、追い風の状況になっています。でまた地方銀行様においてもですね、ちょっと合併統合等で数が減ってきている中、ビジネスの領域拡大とかですね、収益モデルをこれを変えてきてますので、さらにここにも我々には追い風の状況となっております。ただ一点ですね、米国の、大統領変わってからですね、ちょっといろんな動きがありますので、このあたり不透明感というのも、否定できない状況の環境の中で今事業をさせていただいています。そんな中で、業績なんですが、今日、3時半にですね、発表させていただきました、減収増益ということで、増益といっても実際には営業利益と経常利益がですね、減益となりました。で主力である金融機関並びに公共、公共はBPO サービスも含まれるんですが、こちらについては十分対応できてきてるんですが、決済通信 CTI ですね、こちらが低迷しました。これ後ほどそれぞれの事業についてのですね、その中身をご説明させていただきます。こんな中ですが、今期2025年度はですね、売上高234億、営業利益41億を目指して走ります。問題がですね、この先ほどの、通信決済 CTI の話もしましたが、受注ですね、これが、達成率、88.7% ということで、大幅な未達に終わっております。ただ、これには明確な理由がありますので、それについても後ほど、ご説明を申し上げたいと思います。ほとんどがですね、実はきずれを起こしてしまっている内容なんですが、そんな中でも、改めてですね、回復ということで、受注高の目標は251億、ここに設定をしております。あと、資本配分、今回の新中継ではですね、資本配分、株主還元等をですね、強く打ち出してきている中に、前24年はですね、9億3100万の自己株買い、さらには、約10億のですね、償却、こちらを実施しております。配当成功と総還元成功というのを打ち出しておりますが、今回、配当についてはですね、60円を、予定しております。前年が、今日、発表もしてますが、前年50円、年間50円ですね、年2回に分けましたので、それに対して、10円アップの60円で、予定をしております。また、従来なかなかできてなかったですね、CVC 投資ですね、
こちらについても、計画を打ち出しておったんですが、実際投資先2件ということで、このバカン社というのとペイク社ですね、これも後ほどお話しさせていただきますが、2社に、投資を実行いたしました。そんな中で2024年の業績をもう少し細かくお話しさせていただきます。全体がですね、売上高205億5200万、前期比 99.5% という結果に終わってしまいました。営業利益35億3200万、当期純利益ですね、こちらが29億1400万ということで、売上につきましては業績予想未達、前期比減収ということになっております。これも細かいところは後ほどご説明申し上げます。営業利益につきましても予想に対して未達、前期比、減益という形になっておりますが、当然ながら減収による、影響でですね、利益が落ち込んだところもあるんですが、実は人材投資ですね、これにかなり力を入れて、動いております。その結果でですね、減益という形になっております。で、ここ数年の業績推移もここで少しおさらいさせていただきたいんですが、ここ直近ですね、7期連続、増収増益、してきてたんですが、すいません、一旦ちょっと足踏みをしてしまった状況になっております。売上高が前年からですね、1億ちょっと足りない状況なんですが、結果としてはですね、これしっかり受け止めて、動かなければならないと思っております。売上総利益率が前年 37.5% に対して 38.3% ということで、アップはしておりますが、先ほどの繰り返しになりますが、この販管費ですね、これが 19.4% から 21.1% ということで、割と、大きく上げておりますので、その結果ですね、営業利益、これも 17.2% に、下がった状況になってしまっております。そんな中で当社セグメントがですね、システム開発販売というものとリカーリングですね、この2つで、やっておりますが、売上高、これ左のグラフですが、見ていただいたとおり、リカーリングですね、これ保守サービスとか BPO とかですね、サブスク的なものですね、こちらについてはこの19年以降ですね、もう順調に、売上伸びてきております。ただ売上の中で冒頭もお話しました、システム販売の方でですね、CTI 決済等一部崩れを起こしたものの影響でですね、若干の、落ち込みとなっております。あと同様にセグメント利益ですね、こちらについても、リカーリングの方は、順調に伸びて、前期比並びに業績予想比ともにですね、100% を超える結果となっております。これしっかり特に BPO ですね、業務こなれればこなれるほど、原価率がですね、下がりますので、そういったことの影響も受けてですね、しっかり順調に伸ばせている形になります。ただシステム開発販売がですね、どちらも業績予想比、前期比ともにですね、落ち込みとなりました。あと、冒頭ちょっと受注が課題だというお話しさせていただきましたが、主にここはですね、流通通信決済の受注が、この25年度ですね、こちらにずれ込んだ結果、前年119億だったものが109億ということで、約この3部門でですね、14億、減になっております。でまたリカーリングについてもですね、昨年100億だったものが92億ということで、落ち込んでいるように見えますが、これもいつもご説明させていただいてます通り、最近特に3年契約っていうのが多くございますので、初年度に3年分受注計上いたしますので、どうしても2年目、3年目のタイミングでですね、若干落ち込みがあるんですが、それ以上に新しい、BPO を取っていくことによってですね、このように、なんとかまだいけるような状況になってます。でその結果、受注残もですね、リカーリングについては、19年の時に81億だったものが今はもう100億を超える受注残で、リカーリングですから、この2年、3年、4年先ですね、ここまではしっかりとした売上計画が明確に立てられるという状況になってきております。それでその中で先ほどから申し上げてます部門別のところでですね、お話しさせていただきたいんですが、フィナンシャル、公共、流通はほぼ予定通りないしは予定プラスに終わっておりますが、CTI システム事業部ですね、
これが、前期比 79% ということで、売上の、だいぶ、落としております。これ実は我々 CX1 というフルクラウド型のコールセンターですね。これを、とにかくやっていこうということで、実際販売してます。ただこれ欧米諸国と比べて日本がですね、まだフルクラウドっていうことに対する、心配とかですね、まだ乗り切れないというところがありますので、部分的にやってみるとかですね、そういった意味で小口の案件自体は獲得できてるんですが、当初想定したよりは小口化しておりますので、その影響を受けてですね、このような結果になっております。ただこれ浸透していくことによってですね、完全フルクラウドにどんどん向かっていく、これも欧米はもうその通りになってますので、この近い時間軸でですね、ここも大きく挽回できると考えております。通信です。これ特に電力会社向け、社会インフラと我々呼んでるんですが、そちらとあとセキュリティ関係ですね、サイバーセキュリティを中心とするセキュリティなんですが、こちらの受注がですね、もう正直なところ、これ、木ずれを起こしました。決済が遅れてしまっております。で、特にこの通信と決済システムもですね、Android 版への今、移行時期に入っておりますので、その影響も受けてですね、ちょっと、数字的には落ち込んでおりますが、実はこの通信と決済というのは、比較的、在庫があればですね、単納期で売上が立てられる商材、さらにはこのどちらかというと上のフィナンシャル公共流通と違いまして、ほぼそのまま開発を伴わない形で、販売、売上が立ちますので、ある程度の利益確保ですね、利益確定もしやすいところなんですが、この特に2部門ですね、このハードに絡む部分の部門が、傷れを起こしたということで、冒頭にお話ししたような減益という形に、なっております。あと、繰り返しになりますが、リカーリングの方、こちらはですね、BPO 案件の受注残、これが順調にですね、売上計上できておりますので、前期比、両方とも104%、106%ということで伸ばしております。それから、ROE、ROIC、EPS につきましてはですね、前年も13の目標だったんですが、結果的には ROE が 15.39%、ROIC が 14.81% ということで、結果達成をしております。あとはですね、自己株買いと先ほど申しました償却ですね、これの影響もありまして、EPS はなんとか2年連続でですね、100円台を確保することができております。そんな中で、数字以外のところでですね、いくつか動きがございました。トピックスを少しお話しさせていただきますが、先ほどCVC 投資で2社に出資をしたというお話をしましたが、このバカンというのとペイクということで、バカンというのはこの、空いてる、混んでるか混んでないかですね、これを可視化している商材になります。で、ペイクっていうのはこれ特にインバウンドですね、インバウンド向けのサービスをやっている会社なんですが、完全に当社のマーケットとですね、戦略と一致したということで、単なるリターンを求めた出資ではなくてですね、相互に顧客を送客できるですね、シナジー、これを強く求めてですね、この2社と今、走り出しているところでございます。あと、3つ目にサイバージムジャパン社っていうのがあるんですが、サイバーセキュリティ、非常にこれ重要になってきてますが、ただ単に入れればいいと、入れれば守れるということではなくてですね、もうこれ、とにかく日々更新されていく中で、やはりどの企業さんもですね、そのサイバーセキュリティを、見れる方がいないと。どうしても後回しになる傾向がございますので、だったらここに人的サービス、いわゆるそういうセキュリティのレベルの高い方を一緒になって育てようということで、人材育成事業ですね、こちらの方にも、入ってまいりました。それと先ほどのAndroid 版の端末に移行しているということなんですが、単なる決済しかできないということではもうやはり、今の時代通用しませんので、我々のポスタス社というのがあるんですが、こちらのですね、ポスですね、いわゆる販売管理のポスと、決済を一つの端末の中に組み込みました、
マルチサービス端末というものを、打ち出しております。以前はですね、いろんな決済手段を選べるということで、マルチ決済端末ということで走ってきたんですが、さらに一歩を踏み込んでですね、そこがとにかくAndroid の良いところでアプリを載せられます。そこをですね、とにかく活かしてですね、マルチサービス端末へこれ進化を今させております。あと、これちょっと本当手前味噌になってあれなんですけど、日経ベリタスさんの方でですね、配当総合ランキング1位を獲得させていただきました。評価をいただけたんじゃないかなということでは思っておりますが、そんな状況です。それと、阿蘇の、棚田にですね、稲作体験をって書いていますが、環境、地方創生、あとは人材を意識したサステナブルな取り組みということで、実は来週、田植えをやるんですけど、大きな目的はもう阿蘇熊本、皆さんよくご存知の通り TSMC 様いらっしゃいまして、きれいな水をたくさん使われてます。ただそれではダメなんで、我々が地下水を還用しようということで、ここに取り組んでます。あとちょっと今日ブラインドが下がってて見えないんですけど、実はこの横もですね、今菜園を東急不動産さんと、共同で菜園を作ってですね、野菜を今育ててます。で単なる、社員向けのウェルビーイングとかそういう話でもあるんですが、実は、熊本にしてもここにしてもですね、 IoT 機器を設置して今実証実験を始めてます。これはもうやはり、今ちょっといろいろガザの問題とか多いんですけど、イスラエル、私も何度も行きましたけど、イスラエルっていうのは農作物の自給自足率が 90% なんです。それに比べて日本は 25% と非常に低いレベルの中、ただこの担い手がいないというところ、人材不足に対してですね、やはり IoT を使って最小限の人材で、たくさんの作物を作るということを、これ地方に持ってきたい。これ地方自治体さん、地方銀行さん、地方の百貨店さんですね、そういった関連のところにも将来的に持ってきたいということで、POC を兼ねたですね、IT 企業ならではの、作物を作るということの取り組みも始めています。そんな中で今回新中継に向けた戦略でございますが、昨年2024年、成長に向けた基盤の整備ということで、行ってまいりました。で今年度25年度ですね、これは成長加速に向けた助走段階ということで、先ほども申し上げました従来ビジネスのですね、オーガニックな成長だけではですね、この10年後、700億というものはもう当然ながら達成できません。そのため CVC 投資等を含めたですね、成長ドライバーを複線化していこうと。一つでは当然伸びが限界あります。これを複線化してやっていく取り組みを昨年スタートさせて、今年はさらにそれを加速させるという年で、考えております。最終年度では、この280億の目標に対してですね、新規事業で28億、これを獲得していこうと。これが単純に CVC 出資先2社だけでは当然できません。社内でもベンチャーグループを作りまして、これもちょっと後ほどご説明しますが、そういったものをフィールドに出せる状況、ここまで全く今までなかった新規ビジネスを出していく準備もできましたので、そういったところでこの28億を作り上げようということで動いております。これも事業戦略ということは、これ従来もお話ししてますが、右の表で昨年の24年の2クォーターと4クォーターで、この時点だけでも地方銀行さん、第一地銀さん、第二地銀さんあるんですが、2個実は減ってます。当然マーケット縮小していくよねという見方は当然されるんですが、これ一例ですけど、上のこのウェブ受付とか個人紹介とかですね、これ大きな主力のパッケージが4つありますが、単純にこれ銀行数かけるこのパッケージ数がですね、この我々のマーケット導入可能先になります。これを見ますといろいろ地銀に強いとかって、我々自身も言ったりしてますが、まだまだ、余地があります。実は 50% もいってないというところです。さらには新しいパッケージ開発とかもですね、考えておりまして、この今は4つを出してますが、これが5つになればすぐまた97の
ポテンシャルが生まれてくると、ポテンシャルというかマーケットですね、可能性が生まれてくるということで、数が減ればパッケージを増やすことによってですね、これもう成長を継続するということで考えております。あと一番右ですが、やはり銀行がどうしても主体になってしまってるんですが、最近も去年も2つ発表してますけど、信用金庫様ですね、ここも今必死になられてます。こういったところにですね、我々地銀だけじゃなくてですね、そういったマーケットにも、かなり出ていっております。さらにはノンバンクですね。これ実はクレジットとか審判、消費者金融、保証会社、リースあります。ここもおそらくいろんな形で再編が行われていくと思いますが、我々今提供できているのがほとんどが債権管理システムだけです。もうそれ以外のクレジットであれば当然カードの申し込みとかですね、いろんな業務があるんですが、そこの領域にですね、まだたどり着けてないところがございます。ちょうど今いろんな形で、カードの不正利用の問題とかですね、いろんなものがあって課題山積みの状況でございますので、そのあたりにですね、従来、銀行で培った、パッケージ群をですね、そちらに展開するとかということで、かなり多くの、成長余地があると我々は捉えております。あと顧客振興ということで、これ黒いところが当社の顧客基盤ということで、単純に一例ですけど、金融機関と思っていただければいいんですが、金融機関の債権管理とか審査ですね。で従来それだけだったんですが、そこに、例えば CTI のこのコールセンターの基盤であったり、通信、特にこれセキュリティ関係ですね、これをさらに、追加していく。またこれももともと琉球銀行さんと一緒に始めさせていただきました地方銀行が運営するキャッシュレスビジネスですね。ここにもまだまだ参入の余地がございます。あとは新規プロダクトということで、エージェントハブっていうのはこれ昨年特許を取らせていただきましたが、これもプラットフォームを作って、やる形なんですが、これもかなりのこれも新しいビジネスなんですが、大きな引き合いをいただいているような状況になります。あとは先ほどのCVC 投資先、バカンペイク社ですね。これらの商材を我々の既存顧客に展開すること、また逆ですね。彼らの顧客基盤に我々の、コールセンターとかですね、決済とか、そういったことで相互送客ですね。これをしっかりやることで、さらなる顧客振興をですね、深めていこうということで考えています。あと体制、これもクロスセル、アカウントセールスっていうのを前々からお話ししてますが、47都道府県いつも例に出すんですが、例えば47都道府県の何々県は、金融のお客さんしかいない、金融のプロダクトしか入ってないということが今まではあったんですが、そこに自治体のプロダクトを入れる、決済を入れていく、6つの事業がありますので、それらの比率を高めれば高めるほどですね、地域における信頼性も増してですね、幅広いご提供ができるということで、こちらも当社の独自の調査なんですけど、成長余地としてまだ 44% 以上、まだかなり大きなものが残っているということで考えております。あとどうしてもリカーリング以外の部分、開発が伴います。開発要員の強化、手法の、改変を、もう昨年度からですね、ちょっと一部社内でテストでやってるんですけど、やはり AI ですね、これを使っていかに、生産性の向上と品質強化ですね、これを高めるかということで、具体的に、社内に取り入れてやってます。これもオープン AI を使うとどうだとかですね、重要情報を外に出してどうかとか、いろんなことを考えなければいけませんが、今のところ POC もほぼ完了してですね、これを今年から来年、再来年に向けて提供しているパッケージ全体のですね、AI ネイティブ化っていうの、これをですね、完了していくような予定でおります。これによって本当に生産性がかなり高まりますので、人員不足の部分もですね、補うことができます。ただおそらく AI というのはかなりの部分で規制が今ほとんどない状況ですので、いろんな政府含めてですね、規制が入ってくる可能性がありますので、今段階の想定に基づいておりますので、変化があったときにはですね、これ随時、柔軟な対応をしていきたいと考えております。
新プロダクトということで、これ前もお話ししましたデジタル貸金庫っていうやつですね。金融機関さん、一部の金融機関さんで貸金庫問題出たりしてます。実際に地方銀行さんでですね、もう物理貸金庫をやめますという宣言をされた銀行さんがもうすでに出てまいりました。これを、今実際 POC をやってるんですが、下期ローンチを予定してます。イメージ的に貸金庫なんでアプリの中に入れるんですけど、月額保管料、例えばですけど150円。これAmazon の、ディスク50ギガ追加しても月額150円で今サービス受けられるんですけど、特に若年層の方150円とか200円って意外と払います。で今インターネットバンキング、いわゆるアプリで銀行取引をされる方って今世の中のほぼ 70% の方が使ってます。で地方銀行さん一例に出しますとなんだかんだですね、100万口座ぐらいお持ちです。そんな中でそのたった2割のお客さんにこのサービスを使っていただければ、これ単純に150円かける12ヶ月かける20万で大体出てくるんですけど、これを数十個に売れば大体の数時間見ていただけると思うんですが、そういった本当のサブスクモデルですね、ここに、下期ローンチできるようにですね、動いております。それと、社内ベンチャーでですね、ビジョナリーベンチャープロジェクトっていうのがあります。これもデータ解析技術、AI との対話と AI によるデータ解析技術、この AI2 つ使ってやってるんですが、これ従業員の可視化ということで、よく、モチベーションサービスとかですね、いろんな形で企業の中身を調べるサービスっていうのがあります。ただこれ標点がほぼつくだけなんですが、当社がやってますのは完全匿名性でですね、生の声を拾えるような状況の仕組みをですね、これも手がけております。でこれも実際ですね、金融機関系様の、ある一社でですね、実証実験を、間もなく開始しようとしております。おそらくこれも問題なくうまくいきますので、これは下期にですね、これも実行フェーズに入っていければと思います。あと人材ポートフォリオのところですね。これも、AI を駆使してですね、なるべく生産性を上げるといえどもですね、やはり10年後700億にこれ向かう上では当然人材というのは必要になります。今年の4月の入社がですね、これ33名って書いてありますが、これ技術本部ですね、この開発系、技術系で33名、トータルでは39名入社、いただいております。それでもこの26年度298人の必要だという、推計のもと動いております。来年度はですね、60名採用していこうとやっております。さらには、PMP の取得者ですね、これを増やすことによって、安定した供給と品質の高いものですね、これを遂行できるということで、今305名中70名取得できております。あとそうですね、ちょっと余談になりますけど、この人材というところに非常に力を入れておりまして、この3年間新入社員で、入社した、人材、約100人近くになるんですけど、実は誰一人辞めてないです。離職率ゼロです。それだけ、冒頭お話ししました人材への投資ですね、こういったことで、営業利益率を多少落としてでもですね、そちらの確保に、動いているというところをご理解いただければと思います。そのところ、この人的資本のところにもあります。奨学金返済サポートとかですね、従業員に対する株式報酬制度、あと持ち株会の奨励金も 10% から 30% に上げております。従業員一人一人がですね、株主の気持ちになれる、そんな取り組みをしております。あと、教育 ES 向上の方もですね、3年連続の、賃上げで、やっぱり今の若い子っていうのはオフィス環境っていうのも非常に、就職活動の選択の一つにしております。3月には、九州事業所を移転させました。言葉が不適切かもしれないけど、いわゆる今風の会社にオフィス作りですね、やっております。で、西日本事業所についても、なんとか10月までにですね、この移転してですね、より環境のいい会社、これを目指して、取り組んでおります。
あと将来の人材を、早く獲得するということで、小学生プログラミング大会であったり、中学生の職場体験ですね、こちらに来ていただきますが、小学生、中学生、高校生にはアプリ甲子園というのがあります。こういったイベントに協賛をしております。さらには大学、こちらについては、我々の社名認知度アップのためにですね、割引券をアプリで配布するというようなことで、少しでも、企業価値を、ブランド力の向上につながればということで、将来の優秀な人材確保ですね、こちらの方にもかなり力を入れております。で、さっきの企業価値向上ということで、そのバカンペイクというのがありますが、バカンというのは本当にどこが混んでるとかですね、例えば10階にあるレストランで1階に行ったらその混み具合がすぐ全部分かってしまうとかですね、もうとにかく時間を作るということを目指されています。我々ももともとは、システムサービスでですね、働いている人に時間を創出しようということでやってきておるんですが、そういったところが一致してます。で、ペイクさんというのは外国から来られた方が、アプリがあるんですけど、バーコードをかざすだけで、例えばこれ、この商品日本語で書いてありますので、我々は分かります。ただ海外の人が来た時にこれって何だろうって分からない時に、これについているバーコードを読ませますと、その自国語で中身が見れます。さらにはそれは自分の最低限の登録ですね、どこの国で何年代、20歳代とかですね、あとは性別、これを簡単に3項目だけ入れてこれ利用するわけなんですが、これでですね、どこのお店でどの国のどんな客層が日本に来てどの商品を手に触ったかというものが全て分かる仕組みです。で、結局私なんかも海外行って私英語得意じゃないんで、特に英語もそうですけど、決済端末実は当社台湾から入れてるんですけど、台湾行ってもですね、お土産屋行って見ても、正直わからないんですよね。これ買っていいものなのか何が入ってるのかわからない時、そこでかざせばですね、日本語でこれが台湾のこういうものを使ったこんなお土産ですみたいなのが出れば、これだったら買おうとかですね。で、その時仮に買わなくてもですね、帰国した後にもう少し欲しいなって言ったら、その何を自分が手に取ったかっていうのが全部履歴で残りますので、そういったものを帰ってから越境 EC で買うとかですね、そんな形ができるようなサービスになってます。で、それをこの3社でですね、空いている、知っている、買えるということをつなげることによってですね、特にインバウンド、今観光 DX、それからオーバーツーリズム、この問題は大きいところございますが、それをいかに混雑なく売れてるものを、人気のあるものを買うとかですね、そういった形で地方創生、特に地方への観光客多くなってます。これを、地元の企業さんと提携してですね、この新しい取り組みをですね、目指して、進めています。企業価値向上のところ、これもですね、本中継のところで、3年間目標を出してます。キャッシュイン118億に対して、どんなお金を使っていくかというところで、118億をキャッシュアウトするという目標を立ててスタートして1年でですね、ちょっといろいろ中身あるんですけど、約47億の投資をしてまいりました。進捗としては 40%、ネットキャッシュの水準も、昨年、決算発表の時にですね、目標を出させていただきました。今期終了時には約100億、中継最終年度終了時にはですね、ネットキャッシュの水準目標80から90、ここまで、引き下げていこうということで、企業価値向上戦略を引いております。で、そのためにですね、IR 活動ですね、やはり当然ながら、これ決算説明、個人投資家向けやっておりますが、やはり機関投資家様との対話ですね、ここを、さらに増やしてまいります。2023年度、これ38件でしたが、昨年は52件ということで、これをもっともっと、増やしてですね、皆様との対話の機会を多くして、より
一人でも多くの方にですね、当社のことを理解していただく、こういった IR 活動ですね、ここは、引き続き力を入れてまいります。そんなところで最後ですね、2025年度の業績見通しです。冒頭少しお話ししましたが、売上高234億、営業利益41億、受注は251億、これを目指してまいります。既存事業は、約 10% 成長で、見ております。新規ビジネスでですね、当然、先ほどいくつかの、新しい取り組みをご紹介させていただきましたが、そちらで10億円の売上目標にしております。受注についてはですね、金融向けと BPO、これが当然ながら牽引していくことは間違いございませんが、先ほど前年の反省のところで3つの事業が落ち込んだというところをお話ししましたが、それが挽回できればですね、この数字、必ずしは達成できるのではないかということで、この目標値、業績予想を出させていただきました。ただ一点ですね、どうしてもシステム開発販売系というのは、もう毎月のという動きが、これ、リカーリングと違って当然ながらありませんので、どうしても下期偏重、新年度からこの業務、新しいシステムでスタートさせたいとか、こういった形になりますと、どうしても2月、3月、特に第4クォーターにですね、集中するケースございます。これはもうちょっとやむを得ない状況でございますので、今年度もですね、下期偏重傾向が、継続するということで予想しております。その中で、システム開発販売は、受注136億、売上131億、セグメント利益21億、リカーリングも、受注115億、売上103億、セグメント利益20億ということで、それぞれですね、しっかりした計画を立てております。さらに昨年11月にですね、もともとグループ会社でありました、ICR という、いわゆる公共向け業務 BPO を専門にやる会社を、100% 子会社で持っておりましたが、当社の公共システム事業部の中にも業務部ということで BPO を担う部門ございました。これもある意味2つ同じようなことをやっておりましたので、ここを、グループ統合してですね、一本化しております。ここによって、受注増とですね、増収を、見込む計画でおります。あと株主還元でございます。先ほども申しましたとおり、総還元成功 70% 以上、配当成功 50% 以上ということを打ち出しておりますが、今期についてはですね、今出している業績見通しの水準で、配当60円をやりますと、すでに 53% を超える、還元ということで、発表をさせていただきました。ただ、それでもちょっとブルーのところですけど、若干足りない部分があります。これはいろんな施策を取ってですね、動いていきたいと考えております。で、最後になりますけど、これも3時半にちょっと発表させていただいております、ハイファイブ2033ということで、10年後を見据えた、バックキャストで計画を出しておりました。持続的な成長とですね、中期的な企業価値向上のため、経営体制をですね、さらに強化してまいります。私の方が、会長、それで今おります代表取締役専務の坂田がですね、代表取締役社長に、総会をもってですが、就任する予定にしております。一つの大きな理由がですね、専務はもともと技術旗で、当社に入社してずっと一貫して技術をしてきております。ただここ数年はですね、公共を中心とした営業系も当然携わっているんですが、今の世の中のこの技術の進歩の速さ、スピード感、それとどの技術を選択するか、これが会社の将来をですね、大きく左右する状況になっています。当然素晴らしい技術、当然社内だけでは作れないもの、これ外部の技術も使いますが、そういった取捨選択の判断ですね、ここをしっかり見極められる、その結果ですね、高品質で安定した、システムサービスの提供を今まで以上にお客様に、ご提供できるという判断のもとですね、このような体制にしております。
で、私の方はどちらかというと本当株主さんと同じ立場でどうやったら企業価値上げられるのかというそちらの方にですねちょっと軸足を置いて、やるということでこの体制にしました。それと、監査党員である社外取締役ですね、こちらにつきましても、新たに、福田様、金沢様という方にですね、このこれも6月の総会もってになりますが、こういった形で、新体制で、この新中継2年目、ど真ん中ですけど、ここから一気に加速させるためにですね、このような判断をしております。ということで、ちょっと長くなってしまって申し訳なかったんですが、十分話できたか、ちょっと心配ではございますが、私からの説明は以上とさせていただきます。以上をもちまして、説明会を終了させていただきます。本日のご参加、誠にありがとうございました。